ちょっと全然わからんわ。大きすぎんねんな。なんでそうなるんだろうか。リン、もうちょっとスマイル、もうちょっと笑ってなあ、リンちゃん。あ、向こうかな。ラムちゃん、なんかラムおかしいねんけど。ちょっと待って、なんだ、ちょっとおかしいよ。あ、かわいい。なんでそうなるのかな。なぜかちょっと多分なんかちょっと違う。なんでそうなるのかしら。それでいきましょうか。リンちゃん、リンちゃん、リンちゃん。あ、もうラムだけ頑張ろうか。待て。なあ、りんちゃんがもう破壊魔や。破壊されてる。ママしんどかった。最後に頑張ってや。なあ、りんちゃん、頑張って。なんかもうぐっちゃぐちゃなんですけど。もうぐちゃぐちゃなんですけど。難しいな。頑張ってくれてるねんな。もうちょっとやから頑張って。ラ
ってるもんな。すごいわ。どっかの誰かさんと全然違う。見て、ほらなんかしてる。もうなんかしてる。ご褒美やな。ご褒美頑張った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 ね。頑張った頑張った。かみちゃんもりんちゃんも頑張った。頑張った頑張った。はい。ごめんなさい、おもちゃじゃないよ。おもちゃじゃないよ。あららららら。あれ。おもちゃじゃないんですけど、あ、リンが持っていた。物々交換しようか。ラムちゃん。リンちゃん持ってきて。持ってきた。持ってきた。持ってきた。探して。あ。うわ、2つ持っていた。うわ。ちょっと。返して。それ切るんやで。そっちが返して。それは違う。おもちゃじゃないよ。はい。あれ。なあ。ちょい。違うってば、りんちゃん。2つも持ってきた。りんちゃん。りんちゃん、はい、貸して。返してって。ちょっと、返して。うわ、なんでそんなこと。あらら。